てる。明るくなった。どこ行くの？どこ行くの？いいじゃん。どこ行くの？カメちゃん。カメちゃん。はい、キャンプだよ。あそう来てる。ぐちゃぐちゃ。ひーちゃん、雨だね。ひーちゃん、うちの母と一緒だね。あら、雨。よいしょ。よいしょ、いっちゃった。なんでそこにいるのかしら。嫌なの。飛ぶ一緒か。いいよ。山に響いてるわ。山に響いてる。山に響いてるか。いいじゃん。怖いね。肌が木こりになったよ。まずそもそもこの大きさでちょっとインチキやってるバーナーちょっとこれはね、こっちが普通サイズなんだよね。こっちがほっとってもまだけどさ、あ、ちょっと見た真下にこっちはもうこれもう放り込んで燃えるからそう、これの倍は1年生行こうと思ったら相当時間かかるんだよ。そうなのでちょっとバーナー使ってインチキで最初だけ焚き付けだ。今回の波が強いイメージ。じゃん。夜だね。よいしょ。
毎月ちょっとポンと上がる時が来るので、そうね、もう。360円。あ、けど今経済ほら。経緯とこれ動画で撮るの。まだもっと乗ってる。
きれ